最後の曲は日本の四季懐かしの童謡メドレーという曲をお送りします。ちょっと長いんですが10分ちょっとある曲ですが、きっと皆さんにとってはすぐ過ぎ去っていくんだと思うんですが、なんとこの11分の中で童謡が20個出てきます。そして1個の童謡をやってる間に違う童謡がもう1個隠れてたり、結構面白い曲なので皆さん何個自分は気づけたか数えながら聴いていただけたら楽しめるんじゃないかなと思います。それでは、日本の四季メドレーをお聴きください。ないのか。
Thank you.